クラブツーリズム。こんにちは。クラブツーリズムのベトナム担当、平田と申します。本日はベトナム中部のダナン・ホイアン、そしてベトナムの首都ハノイの視察を行ってまいります。コロナ禍後の久々の海外ということで、ベトナム視察の様子を皆様にご覧いただければと思います。今回の動画ではベトナム中部のダナン、世界遺産のホイアン、首都ハノイ、陸の桂林と称されるチャンアンの様子などをお伝えしてまいります。ベトナムの今を動画を通じて感じていただければ幸いです。それでは早速空港の様子からどうぞ。今回は中部国際空港からの出発です。空港に来るのも約2年半ぶり。現在空港施設は飲食店や両替所、Wi-Fi レンタルなど時短営業となっております。ご利用の際は最新の営業時間をご確認ください。今回の視察はベトナム航空で参ります。こちらはチェックインカウンターの様子です。チェックインの際に必要なものはパスポートと e チケットのみ。チェックインの所要時間も約2分とコロナ前と変わらずにスムーズでした。2022年7月現在、ベトナムへの入国条件は新型コロナウイルス感染症の治療費をカバーできる1万ドル以上の医療保険、または海外旅行保険の加入のみとなっております。さあ、いよいよ登場です。機内では消毒のアメニティをいただきました。またマスクの着用が求められますが、それ以外はコロナ前と変わらない様子でした。機内食を食べてのんびりしていたらあっという間にベトナムに到着です。今回はホーチミンで入国手続きをし、国内線に乗り継ぎダナン空港へ、翌日から早速ベトナムの観光地を巡ってまいります。ここからベトナム中部の観光地の今をご紹介いたします。今回ベトナム中部の最大都市ダナンに宿泊し、ベトナム中部の観光地を巡りました。時間の都合上ダナンの観光地に行くことはできませんでしたが、白亜の砂浜が広がるミーケビーチ、龍の形が特徴的なロンバシなどの観光地を巡りながら、リゾートホテルでの滞在をお楽しみいただけます。本日はダナンから約70キロ、バスで2時間離れた世界遺産ミーソー遺跡の観光からスタートです。世界遺産ミーソー遺跡に到着しました。ミーソー遺跡では途中電気カートを使って移動します。さあ、遺跡が見えてきました。このミーソー遺跡はかつてのチャンパ王国の聖地であり、1999年に世界遺産登録されております。レンガで作られたこの遺跡はヒンドゥー教の影響を強く受けており、ヒンドゥー教特有の緻密な彫刻レリーフやチャンパ語での碑文も刻まれています。遺跡の中には保存状態のいいレリーフや石像も展示されています。遺跡の周辺は山々に囲まれており、周囲の森林にはまだ未発掘の遺跡が点在していると言われています。緑豊かな自然と歴史深い遺跡が広がる景色が印象的な世界遺産ですね。さて、続いてはホイアン旧市街に参りましょう。ホイアンはかつて海のシルクロードの港町として栄え、ノスタルジックな街並みが残る旧市街は1999年に世界遺産登録されております。ベトナムは現在公共交通機関や屋内施設などではマスク着用が求められています。ホイアンなど屋外の散策ではマスクをせずに観光する方も多い印象でした。ホイアン旧市街では日本人によって作られた日本人橋の観光や、おしゃれなカフェでまったり過ごすのがおすすめです。甘いベトナムコーヒーで癒しのひとときをお楽しみください。夜になるとさらにホイアン旧市街の活気が増してきます。フレッシュフルーツやお土産物の露店、
ホイアンの街を彩るランタンのお店が出てきます。カフェやレストランにもランタンが灯り、街全体がカラフルに彩られます。ホイアン旧市街に流れるズボン川では灯籠流しも行われています。それぞれの願いが込められた灯籠もホイアンの街をきらびやかに灯します。ホイアンはノスタルジックな雰囲気で可愛らしい街並みやきらびやかなランタンなどで近年人気が出てきています。私もおすすめな観光地ホイアンはこれから必見です。本日はダナン空港から首都ハノイへ国内線で移動します。ダナン空港ターミナル内は公共施設内なので皆さんマスクを着用されていますね。ベトナム人の旅行客で空港内も賑わっていました。いざハノイへ。今回乗ったハノイ行きの搭乗率は 80% ぐらいに感じました。ハノイは北部に位置するベトナムの首都、政治や経済の中心であり北ベトナムの観光の拠点となる都市です。最初に訪れたのはホーチミン廟、ベトナム建国の父とも言われるホーチミン氏の遺体が安置されている霊廟です。毎時霊廟を守る衛兵の交代式も見応えがあります。タンロン遺跡はハノイを中心に栄えたベトナム王朝の王宮跡地です。2010年に世界遺産に登録されています。敷地内には発掘調査で見つかった首都品の展示やベトナム戦争時に使われていた地下会議室も見ることができます。ベトナムのエンターテインメントとして外せないのが水上人形劇です。1000年以上前から伝わるベトナムの伝統芸能で、ベトナム民謡の音楽に合わせて可愛らしい人形が水面をユニークに動く姿は必見です。コミカルで分かりやすいストーリーなのでベトナム語が分からなくても十分楽しめます。こちらはハノイ中心地の様子です。バイクの量がすごいですね。シクロと言われる自転車タクシーもベトナムならではの風景です。歴史的な観光地も多く、古き良きベトナムを感じられるハノイはベトナム屈指の魅力的な都市です。ベトナム唯一の複合遺産チャンアンも見逃せない観光地です。チャンアンはハノイから約90キロ離れたニンビン省にあるベトナム唯一の複合遺産です。奇岩とその間を流れる川の景色がとても美しいことから陸の競輪とも称される観光地です。小さい小舟に乗り、自然が作り出した風光明媚な景観をのんびり楽しみます。穏やかな水面と緑豊かな渓谷に癒されます。途中狭い鍾乳洞も船でくぐります。頭すれすれに迫る鍾乳石は圧巻。テーマパークのアトラクションのようなワクワクドキドキも体験できます。洞窟を抜けるとそこはまるで桃源郷。私は今回1時間30分のクルーズでしたが、あっという間でした。穏やかで心洗われるような時間を過ごすことができました。観光も終わり、帰国がいよいよ迫ってきました。今回私が帰国のために受けた PCR 検査から日本帰国までの様子をお伝えいたします。2022年7月現在、日本帰国のためには現地出発72時間前に受けた陰性証明書が必要となります。今回私は医療関係者の方にハノイのホテルまで来ていただき、ホテルのバーで PCR 検査を受けました。検査のために必要なものはパスポートのみ。検査自体は約4分と非常にスムーズでした。検査は20時半ごろに受けましたが、検査結果は翌日午前中に通達され、陰性証明書は夕食時に受け取りました。陰性証明書は厚生労働省が指定する項目が日本語または英語で記載されている必要があります。今回私は日本語英語バージョンとベトナム語英語バージョンの陰性証明書を発行してもらいました。
クラブツーリズムでは PCR 検査会場を調べて予約する部分を代行いたします。費用はお客様ご負担ですが、ベトナムでの相場は1万円から3万円前後となります。また2022年8月現在、ベトナムは水際対策黄色国に指定されています。黄色国からの帰国の場合は3回目のワクチン接種証明書の提示で、空港検疫での PCR 検査の免除、自宅等での待機が免除となりますので、ご出発前に3回目のワクチン接種証明書をご準備いただくことをお勧めいたします。私は今回デジタル庁が進める新型コロナワクチン接種証明書アプリにて取得いたしました。日本に到着してからは各空港によってルートは異なりますが、中部国際空港では飛行機を降りてから MySOS アプリの登録の有無、登録状況によって区別されたレーンに沿って検疫・入国と進んでいきます。現在は MySOS に必要事項をすべて登録している場合は、空港出口までの所要時間約20分ほどでした。最後までご視聴ありがとうございました。ベトナムの今について新鮮な情報がお伝えできていれば幸いです。クラブツーリズムでは現在ベトナムツアーの販売も開始しております。入国制限が緩和され、観光地も活気を取り戻しつつあるベトナムへ皆様をご案内できる日を楽しみにしております。販売中のツアーの詳細は概要欄をご確認ください。またチャンネル登録もよろしくお願いいたします。